29回感動高 4WD オフロードレース並びに2017ジャパンオフロードレースシリーズ第3戦、いよいよ決勝最終レースとなりました。ロードクラス決勝スタート1分前。29年の歴史の中で数々ドラマティックなレースが繰り広げられた感動高 4WD オフロードレース、東北を中心としたレースが展開されるジャパンオフロードレースの共催ということになりますが、ここ感動が何といっても東北の